先生18から卒業した、18からだから18、19、16、20、50年ばかり21でも何歳から仕事始まった先生25歳ぐらい。ああずっとここですかここじゃない全国回ったりとかああ東京で、東京で卒業した東京そう卒業した長野県そう私は神奈川県ですけどね。ああ神奈川県、先生神奈川県から来た先生神奈川県から来たそうああそうですか、上手じゃ先生